はい、皆さんこんにちは、村長です。今日はまたすごいすごいシンセサイダー V のバージョンが 1.6.0 というのになりました。これで画面に書いてありますようにボーカルスタイルというのが有料版ですけれどもできまして、このようなオープンソフト、アーリー、クリア、そしてネイドル、レゾナント、このようなパラメーターがつきました。まあ、右にもわかりやすく書いてるんですけれども、僕の捉え方が 100% 合ってるかどうか試してみた結果と、そしてまあ、英語の意味ですね。そこらを見ると、オープンというのは喉を開いたような感じで歌います。そして、まあ、ソフトはわかると思うんですが、優しい感じになっていきます。あとは、アーリー、空気感ですね。そしてクリアさが増したり、ビヨンで歌うちょっと鼻にかけたような感じになります。そしてレゾナント、いわゆる倍音が増えて共鳴したような感じになります。ちょっと太くなったって感じですね。そこら試してみます。そのボーカルスタイルはここの歌声の中にありまして、このようになっています。プリセットも選ぶことができるわけですけど、これはパラメーターを最大にしてるだけのことです。ちょっと全体を下げておきます。ただしですね、そんなに大きくわかるというのではないです。全部を引っ込めた状態でアカペラで音を聞いていただきます。一つずつのパラメーターをチェックしていきます。まず、素の音を聞いてください。くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。今度はオープンというパラメータ、喉を開いたような歌い方になります。これを上げます。くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。かすかですけども、そんな感じの歌い方になりますね。切ったものと、くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。今度はソフトです。これはわかると思います。マックスに上げます。くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。いい感じですね。ちょっと優しくなりました。今度は空気感を出します。くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。これもとってもいいですね。これはちょっと上げ気味にやる方がいいんじゃないかなと感じました。次はクリアさです。これもよくわかると思います。マックスにします。くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。ちょっと固めになったっていう感じですね。まあイコライダーで言えば2キロから5キロぐらいのところを少し突き上げたような形になります。今度はネイドルとでも言うんでしょうか。鼻にかけたようなちょっと鼻音っぽくなります。くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。母音のところがちょっと変わってきますね。なかなかこれは毎日 DTM をしてるような人じゃないとちょっとわかりにくいかもわかりません。もう一度やってみます。くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。でもいい感じですね。これも次はレゾナントです。倍音が増えたようにちょっとふくよかになります。くれんの花よ咲き誇れ、運命を照らして。はい、こんな感じです。ちょっとボリューム自身が上がった感じになりますので、その辺のところは気をつけた方が
いいんではないかなと感じました。じゃあそこでこの漢字を僕がうまく使うとしたらこんな感じかなと思います。オープンを少し上げてソフトめの方が僕は好きでした。アーリーは案外強めにします。クリアを上げすぎるとちょっと硬くなるので適度にしておきます。そしてビヨンは案外僕は好きでした。レドナントはちょっと下げます。こんな感じでどうでしょうか。紅蓮の花よ咲き誇れ運命よ照らして。まあね、この亮という音源はもう元々が声がとってもいいですね。まあどれをやっても悪くないっていう感じなんですが、これでちょっとオケで鳴らしてみたいと思います。紅蓮の花よ咲き誇れ運命よ照らして。ちょっと違う部分も聞いてみましょう。一口で儚い散りゆく結末、無情に破れた悲鳴の風吹く、誰かの笑う影、誰かの泣き声、誰もが幸せを願ってる。どうしたって消せない、夢も止まれない、今も誰かのために強くなれるから、ありがとう悲しみよ。はい、どうでしたでしょうか。今回のアップデートはもちろんこれだけではなくって、内部的にはとってもいろんなところが良くなっているようです。この声質自身を変えれるという部分はとっても微調整をするのにはいいなというふうに感じました。そしてどんどんこのようにしていい声が出てきます。今度4月の13日には夏木かりんっていう名前でしたっけ、そういうようなJ-POP にいい女の子の声が出てきます。それも予約注文はしています。いいのがいっぱい出るのはいいんですけれども、財布に羽が生えていってしまってとっても大変ですけれども、これからの音声合成とっても楽しみです。皆さんももうぼちぼち有料版を購入してもいいような、そんな感じじゃないでしょうか。別に僕が宣伝する必要はないんですけれども、有料版を持っておられない方は検討時期かもわかりません。今日もご視聴ありがとうございました。村長でした。